私があなたに惚れたのはちょうど19の春でした。今さら言えんと言うならば元の19にしておくれ。元の19にするならば庭の枯れ木を見てごらん。枯れ木花が咲いたなら19にするのも安けれど虫さんと呼んだとて虫さんや立派な方がある。